よ。今日はこちら、ヤフオクで入手した2キロ超えのアクセサリー。とても綺麗なパソコンで、何か内包物がですね、かなりウエスタンジャーマニー、桜の皮のような見たことない刻印がついています。計18。まずは今日はこちらを発掘検証します。どうも、ジャンク鉱山ラボです。まずは正確な重さを測っていきます。お、2289g、2キロ超え。では早速中身を全部開けちゃいます。前回より多いのでこのトレイに入りきらなかったですね。ではこちら検証していきます。まずはこちら、こちらは木でできてるウッドなバングルです。ありました。ちょうどいいサイズかもしれません。こんな感じですね。どうしようかな。結構エスニックな、そんな感じの、服装に合うんじゃないかなと思う、木のバングルです。ご覧ください。この木目を見る限り、自然素材そのままの削り出しのようです。ちょっと見てみましょう。はい、ご覧ください。こちら木目が綺麗に細かく、出ています。こんな風に内側も同じように綺麗な木目と、凸凹感が残ったままです。なのでこちらは、天然由来の、品物、削り出してなのかな、木製であることは考えられます。はい、では次いきます。次がですね、まずははい、早いですね。早いです。すみません。してきてしまいました。溢れてきました。ちょっと早すぎる。ではこちら、じっくり何が出てくるのか発掘をしてみます。はい、じゃあ次はこれ見てみましょう。崩します。こちらですね。人工的な素材なんですけれども、貝のような光の加減で、反射が見られる素材があります。こんな感じです。はい、次行ってみましょう。次はこちら。じゃん。黒い、これはちょっと天然石の何なのかはわからないんですけれども、こんな感じの石です。人工的な素材かどうかはちょっとわからないんですけれども、結構重いので、
ラスチックとかそういうのではないです。次のこれはべっこうのようなブローチです。べっこうかどうかは言い切れないところもあるんですが、このようにとても綺麗な、表面、特徴的な表面が見られます。はい、透き通る感じとかはなんとなくべっこうっぽいんですけれども、何なのかは実際は鑑別に出してみないと分かりません。ですが、ここまで拡大して、プラスチックのような素材感はないので、どうなんでしょうか。ちょっとこれもうちょっと見てみた方がいいですね。なのでこちら USB 顕微鏡、これね、もうちょっと素材の方をよく見てみたいと思います。こちらパソコンで、USB 顕微鏡の映した映像をこちらに見えるように映し出します。使うのはこちらガブクビューというUbuntuの OS で使えるアプリになります。無料で使えるものです。はい、こちらこれで映像が出るようになりました。どうでしょうか。はい、こちら特徴的な模様がですね、拡大によって見えています。こちらですね、凸凹に見えたり、色の違いがかなりですね、細かく出ています。はい、なので、人工的に作られたプラスチックの素材の場合は、こんな風に、細かい模様ですとか、素材の、表面の違いというのは、完全には再現できないと思うんですよね。で、これだけ違いが出ているので、こちらは何かしらの天然由来の素材ではないかと考えられます。で、この形と見た目と色から想像で、出てくるのはやっぱりべっこなのかなと思われるんですが、実際にこれがべっこなのかどうかは鑑別を取ってみないとはっきりしたことは言えません。とっても綺麗です。はい、では次行ってみましょう。次こちら。こちらは多分スカーフにこう挟んでこう使うやつだと思うんですが、はい、色はですね、いかにも銀製品のような色をしているんですが、こちらどうでしょう。はい、バラのようなデザインです。表面の色が銀色で、さらに少し黒ずんだ感じがまるで銀製品のようですが、刻印を、素材を示すですね、刻印が一切見当たりません。あとですね、特徴的なのはこちらです。色の変化ですね、青とか緑、虹色のように見える部分がいくつかあります。なんていうんですかね、バイクのマフラーみたいな、焼けた時の色みたいなのが広がっています。なので、これは銀に見えるけれども、銀製品はないという、そんな品です。見た目もこういう。では次はこちら。お似合いなキラキラしたものなんですが、これもよく見てみましょう。ブローチになってます。
はい、細かい黒いですね、キラキラ石がいっぱいついてます。この石が何なのかはわからないんですけれども、イメージとするとオニキスとかそんなものなのかなという印象です。真四角ですね。はい、では次すごい綺麗ですね。色が分かれています。どうなんでしょう、こちら。手に当てるとひんやりするんで、何か布だったり、そういった天然の素材じゃないかなという、思いはあるんですけれども、実際のところはどうなのか、もう少しですね、詳しく拡大して見ていきたいと思います。こんな感じですね。模様はとっても綺麗です。色もですね、様々な色がグラデーションのように混ざり合っている感じなんですけども、どうなんでしょうか。ガラス系の素材に見られるような、気泡は今のところ確認できません。なので、なんとも言えないんですけれども、そういったおしゃれです。ちなみに、ちょっと結構綺麗ですね。こんな感じで、バングルとして、つけてみると、こんな感じです。では次行ってみましょう。はい、先ほどの別個かなとかって言ってた素材とそっくりのポーチがあります。これはちょっとさっきと違うのは、この黒い部分ですね。なんていうんですかね、オレンジというか褐色の中に黒いべっ甲のいかにも甲羅みたいな、黒い部分が残っていると考えられる品です。カットの方もですね、手作業っぽい簡単なのが見えるので、どうなんでしょうか。自然素材の切り出したものなのか、もしくはですね、そういったものをべっ甲は貼り合わせ石が、石ではないですよ。べっ甲は貼り合わせ構造のものがとても多いので、そういったものなのかなと思われます。でも、天然なのかなと思いますね、この辺の模様を見る限りは。でも、乾物を取っていただければわかるんですけど、現時点ではわからないお品です。次行ってみます。次は何にしようかな。たくさんあるんで、前回の倍ですね。これは多分アンバーとかをイメージしたプラスチックっぽい、素材だと思います。音もやっぱ違いますね。あと、手に当てた時の光がもうあんまりない感じなので、ブラックやすいですね。じゃあ、どんどんいきます。こちら。じゃん。金色の、バングル。はい。とても綺麗なネチネチのバングルです。こんな感じの金色のバングルです。ただですね、素材を示す刻印のようなものはやったりませんね。これがどんなものなのか大体分かりました。こちらですね、真ん中が丸くなっているのがついています。で、これおそらくですね、磁石かなんかだと思うんですよね。なので、健康的ネックレスみたいなものなのかなと思います。はい、ついちゃいましたね。ですが、この部分が磁石になってて、健康ブレスレットみたいなものだと思います。こんな感じで、結構柔らかいんですけど、刻印も何もないので、メッキ製品なのかなと思います。こんな感じですね。じゃあ次行ってみます。次は、これは、こんな感じのキラキラの指輪です。では次行ってみましょう。
はい、こちら真珠のようなネックレスです。これもよく見てみましょう。こちらとっても綺麗なんですが、このように拡大してみると緑とですねピンクの色合いがうっすらですね、見られます。白い光沢の中に緑とピンクが微妙に混ざってる感じなんですけれども、どの玉も同じ外観をしています。なのでこちらとても綺麗なんですが、模造パールと思われます。模造パールの中では結構綺麗な方だと思います。こんな感じ。はい、では次行ってみます。はい、こんな感じの、木の実のようなお品ネックレスです。長いです。では次行ってみます。これが出るかな。こちらかなり絡まっちゃってますね。これは何なのか分かりませんが、結構ごっつい石がついてます。さあこれが何なのかは分かりませんが、金具には素材を示す刻印はありませんでした。でこちらですね、なんか大理石みたいな大きいのがついてます。何かは分かりませんが、こんな風に、金属素材はですね緑青と見られる、経年変化が見られます。そういったネックレスなんですが、このでっかい石がですね何のか分かんないですけれども、面白いなというものです。次行ってみます。はい、また番組出ました。今度はちょっと色が違います。先ほどと同じような素材だと思うんですが、こんな感じですね。サイズも多分同じようなサイズだと思います。では次行ってみましょう。はい、こんな感じの何でしょうかね、ネックレスなのかな、ちょっとわかんないんですけれども、玉がいっぱいついてます。その玉の素材がですね、こんな感じで一つずつ素材の、見た目の模様がですね違うので、天然石なのかなと思われるんですが、ちょっと私には分かりません。でここにですねなんかコインみたいなのついてるんですけれども、その素材を示すようなものは何もないので、これはなんか分かんない金属ですねがついてます。次行ってみましょう。次は絡まってます。絡まってるんですが、めちゃくちゃ絡まってます。取れました。取れました。はい、こちらこんな感じのお品です。はい、チェーンは素材を示す刻印がないので、メッキの普通のチェーンですね。で、問題はこのトップですね、黒いところ。これが、金銀相手。すいません。ちょっと、これも考えないといけないです。何回も倒れてきてしまって、ちょっと対策を考えないといけないとなってきました。なんだっけ。そうだ、チェーンはメッキです。メッキ。で、この素材ですね、これを見ると、ちょっと面白いんですけれども、こんな感じで、はい、黒い下地にですね、金色と金色が乗って、この多分梅だと思うんですけども、あれ桜かな。
ちょっとわかんないですけれども、和柄の模様がついています。で、反対側にもこんな風にイチョウ柄がですね、ついてます。で、これ、何なのかなと思って、いろいろ見てみたんですけれども、この黒い部分が地鉄と呼ばれる鉄で、そこに金と銀の象眼ですね。素材を少し薄くですね、垂らしたような感じです。なので、メッキといえばメッキなんでしょうけれども、そういう伝統技法ですね、をモチーフとした作品のようです。はい、心なしか刀の唾のような、作りになっています。下が黒い鉄で、その上に模様があって、金や銀で表現されているお品です。はい、こんな感じのペンダントとかですね。はい、次行きましょう。次はこちら。この、キラキラな石がついたネックレスです。素材を示す刻印はありません。このキラキラの石もですね、何かわかりませんが、こちらです。はい、キラキラと、ビーズを合わせてつないだようなものですね。こちら次行ってみましょう。はい、こちら緑色の石がついたネックレスです。パワーストーンみたいな玉がいっぱいついてます。微妙にひんやりする感じではあるんですが、先ほどのどれだったか、このバングルのね、こちらと比べるとひんやり感はちょっと違います。緑色の玉がいっぱいついてます。こんな感じです。はい、これも素材は何なのかはわからないんですが、重さとですね、このひんやり感を見ると、プラスチックのような安い安価な素材ではなくて、何かの、石なのかなと思われるんですが、イメージとするとネフライトかなと思うんですけれども、ちょっとそれもはっきりはわからない。なので、鑑別を取らないとわからないというものです。こんな感じのネフライトっぽい石です。次は何でしょう。次は、これ結構綺麗ですね。水晶の柱みたいなのがペンダントになってます。こんな感じで、どうでしょう。何か内包物がですね、かなりはっきりと見られます。これは結構綺麗ですね。素材を示すような刻印はなかったんですが、こんな感じの、天然素材、水晶と思われるですね、ペンダントトップです。はい、ただの普通の水晶の柱と違って、何かが中に黒いのが入ってる感じですね。はい、これもちょっとやっぱひんやりしますね、つけると。これの鑑別を取らないと正確にはわからないです。ですが、なんとなく天然素材なんだろうなと思われるお品です。次行ってみましょう。こちら、さっきは木だったんですけど、木は木でもこちらは素材が違うもののようです。はい、表面はこんな感じですね。で、表を見たときにちょっとまだ分からなかったんですが、裏を見るとですね、意外と分かりやすい素材です。こちら、実は桜の皮を貼ったバングルです。お茶が好きな方はですね、茶筒でこの柄の茶筒があるんですけれども、見るとすぐ分かるやつですね。桜川を貼
貼ったバングルです。結構不思議なものですね。木がずっとあって、今度桜が出てきました。次は何が出てきますでしょうか。こちら。はい。素材を示す刻印は、よく出てくる G シルバーでした。G シルバーは銀が取れない、シルバーって書いてあるんですけれども、銀が取れないやつです。で、モゾパールですね。さっきのとはまた違う種類のやつでした。では次行ってみましょう。次は、はい、こんな感じのガラスっぽいネックレスですね。はい。こんなキラキラのやつです。次はこちら。こんな感じでキラキラです。これが金箔まぶしなのかどうかはちょっとこれだけではわかんないんですけれども、こういうキラキラのネックレスペンダントです。次行ってみましょう。次はこちら。はい。よく見かけるキラキラの中、こういったものです。次ははい、こちらこういったものです。拡大して見てみましょう。最初見たときにこれアンバー琥珀なのかなと思ったんですが、なんとなく人工的な素材っぽいですね。こう練ったような感じが見えるので、わかんないっちゃわかんないんですけれども、人工的な素材っぽいです。はい、そんな感じのお品です。ただ安価なプラスチック製品と比べるとちょっと模様がですねそれぞれ違うという、そんな特徴があります。次はこちらビーズのはい、こういうビーズのネックレスです。次行ってみましょう。じゃん。はい、また出ました。キラキラ石。なんだかわかんないんですけど、これいつもキラキラしてるやつです。はい、カットガラスみたいなやつだと思います。次行ってみましょう。なんかそういうの出てきた。じゃん。なんでしょうこれ。後ろに金があるのでブローチなんですが、ついてる素材はよくわからないやつですね。はい、こんな感じの綺麗なやつです。裏側もですね、なぜかこんな細かい模様がついてます。模様なのか裏側もなんかこんな感じで細かいですね。細かい感じ。なんか書いてある。はい。製造国を示す刻印がありました。Made in Western Germany。ウエスタンなんで西ドイツですね。東西統一の前の、どうやらお品のようです。はい。確かにですね、独特な作りをしてます。当チャンネルとしてこれが東西統一前のドイツの製品なのか西ドイツの製品なのかどうかははっきり言い切れないところはあるんですが、それでもこの不思議な外観ですね、いかにもそれらしい作りをしています。はい、微妙に古いお品ですと思われます。はい、次行ってみましょう。次はこんな感じ。こんな感じのガラス製品ですね。中にいろんな装飾がされています。はい、
次行ってみましょう。次はこちら。じゃん。はい、こっち。これは、モノパールのこういう黒というかグレーっぽいやつですね。で、さっき見つけたこちら、この石は何でしょうか。これもさっきのモノパールみたいな作りです。次はこちら X ベネチアンかな。四角い鎖ですね。特徴的なのは四角い鎖のベネチアンのチェーンです。素材を示す刻印があるのかどうかなんですが、はい、ありました。引き輪の方にスターリング刻印、あとプレートですね。プレートにシルバー刻印があります。これはシルバーの検証の箱に、箱がない。すいません。はい。こちら、シルバーの刻印があったので、この発掘検証の粘土の空き箱に入れます。はい。本日、1つ目ですね。やっとシルバー発見。では次行きます。次は、はい、わかんないけど黒い鉛筆みたいな黒い鉄です。長いやつ。いってみます。これまたさっきと同じようなこの桜の皮の巻きつけたやつですね、多分。こっちの方がなんか茶筒みたいになってますね。はい、こっちの方がイメージとしては、いかにも、桜の皮のような状態です。はい、この節みたいなのも残ってますし、全体的に自然な模様がですね、ずっと続いています。はい、内側にも同じような素材が続いています。はい、こんな感じですね。桜川を巻いた多分バングルだと思います。不思議な品です。こんな感じ。今日バングルいっぱいですね。次行ってみます。次は、これはさっきも出てきましたね。このなんかこういうアンバーっぽいやつなんですけども、アンバーではない、軽い素材のお品物です。素材を示す刻印はチタニウムって書いてあります。なので結構軽いですね。見た目はこんなごっついチェーンなんですけれども、軽い、そういったお品です。はい、こんな感じの騎兵のチェーンですね。ちょっとダブルなのかシングルなのか私わかんないんですけれども、多面カットの騎兵のチェーンです。こんな風に素材を示す刻印はチタニウムって書いてあります。隣に磁石の一部ついています。イメージとするとこんな感じですかね。紙引っかかってこんな感じです。はい。なんて言うんですかね。ちょっといかついやつですね。騎兵ネックレス。なんかちょい悪親父みたいなやつです。でも軽いんですね。さすがチタンなのか、本当にチタンなのかは私はわかんないですけど、でもこの質量でこの軽さは、多分チタンなのかなと思います。せっかくだから磁石、そうだ。はい。こちらネオジム磁石という大変強い磁石です。これにくっつくかどうか試してみます。
かないですね。磁石につかない素材です。ただ、健康ブレスレットじゃなくて、健康磁気ネックレスみたいになってるので、ここに磁石がついてるので、あれでもこれもつかないですね。なんなんですかね。よくわかんないですけど、そういった面白いお品です。どうぞ。結構カット細かいですね。次行ってみましょう。次は何が出るかな。もうめっちゃ絡まってますね、これ。これはちょっとダメだ。1個ずつやらないと。で、こちらじゃん。指輪です。こんな感じの指輪、結構綺麗ですよ。キラキラっていうか。模造パールじゃなくて、もうパールの、有色効果を再現したような作りをしています。多分パールとかではないと思うんですけれども、綺麗です。こんな感じですね。とっても綺麗です。で、脇石ですね。取り巻きもこんな風にいっぱいちっちゃい石がついていて、いかにもですね、豪勢な作りになっているんですけれども、多分模造石なのかなと思われます。素材を示す刻印は925でした。なので本日2つ目925を発掘。次行ってみましょう。次はこちら。短いので多分ブレスレットなのかな。ってみますと、これは、先ほどの騎兵ネックレスと同じような刻印がついています。チタニウムって書いてあります。こんな感じ。で、やっぱり軽いですね。全然ステンレスのアクセサリーとかシルバーアクセサリーと違って結構軽い作りです。ブレスレットですね。こんな感じです。ちょっと熱いし。こんな感じですね。こちらですね。軽い素材です。ちなみに磁石はつくのかというと、これも磁石つかないですね。こういったお品です。次行ってみましょう。次は、もう本日3回目かな。模造パールのネックレスです。これもさっきと同じように、綺麗なやつですね。こんな感じのネックレスです。素材を示す刻印はクラスプにはありませんでした。次行ってみます。次はこちら。何かわからないけれども、今本当にこれ似てる作りですね。こんな感じの、綺麗なガラスのネックレスなのかな。こんな青いガラスのネックレスで、この模様がついているパーツはおそらくですね、尻尾焼きだと思われます。この辺が尻尾焼きだと思うし尻尾焼きだと思われます。素材を示す刻印はありませんでした。次はこの緑色、緑色、これは何でしょうか。プラスチックとか樹脂みたいな製品です。次行ってみます。今日はいっぱいあるのでどんどん進めます。またG シルバーって書いてある、刻印のあるネックレスです。これも多分
モゾパールとかペクパールとか、カイパールとかそういうやつだと思います。次行ってみましょう。次は、じゃん、こちら。これは、よいしょ。ちょっとよくわかんないですけど、こんなやつです。次行ってみましょう。指輪出てきました。こんな感じの指輪です。石の方はですね、こうつけるとひんやりする石なので、なんとなくですね、クォーツっぽいんですが、どうでしょうか。素材を示す刻印はシルバーですね。はい、なのでこちらに入れておきます。次行ってみましょう。次はこちら。これははい、これも元石のネックレスなんですが、このですねクラスプのパーツがちょっと普通の他のとは違う、なんか可愛いデザインになっています。はい、そんなパーツがついた、物石のネックレス。次行ってみましょう。次は何でしょう。じゃん。あ、また出てきました。この勾玉のようなデザインのこのパーツですね。これ今度は透明なんですが、どうでしょうか。結構ひんやりしますので、何でできているかはわかんないんですけれども、こんな感じですね。無色透明なので、これもクォーツなのかガラス玉なのかはわからないんですが、この他についている玉状の部品パーツもですね、なんとも言えない作りをしています。はい、これがこの勾玉のような勾玉のようなデザインです。はい、次行ってみましょう。間違えた。これ、はい、勾玉のようなデザインのネックレスです。この部分だけなんか取って使えそうな、そんな仕上げ。次行ってみましょう。はい、これもなんかちょっと面白いですね。こんな感じの長めのネックレスです。ビヨーンって緑ですね。緑色してます。はい、こんな感じの綺麗な、多分天然石だと思うんですけれども、絵のなのか何なのかわかんないですけども、この均一でない細かいですね、形も全部バラバラの石がついています。はい、天然石だと思うんですが、何かはちょっとわかんないですね。染色された目のとかなのかなと思います。はい、次いきます。次はこちら。感じの、ペンダントっていうのかな、これわかんないですけど、これですね。はい、これも天然といえば天然だと思います。こんな感じのやつです。はい、これ多分ですね、これヤシの実だと思います。ヤシの実を切ってこういう風に加工した、そういうなんか南国のおしめだと思います。夏は終わってしまいましたが、夏のような感じが伝わるかもしれない。でもこれ
貝のネックレスもあるので、これ見てください。貝のネックレスですね。多分なんですけど。こちら、貝殻を加工して作ったと思われるネックレスです。これも自然素材だと思われます。間になんかいろいろ挟んであるんですけれども、この間の石はちょっと何なのかはわかんないんですが、大変綺麗です。なので、この貝と、間違えた、こっちか。ヤシの実と貝をこうやって合わせると、なんとなくですね、この南国のイメージが味わえるので、はい、家のオブジェとかにしておくと、海が好きな方がいいかもしれません。これと、これで次行ってみましょう。次はですね、これ見てみようかな。はい、これは樹脂とかプラスチックみたいな模造石というか、そういう素材ですけど、見てみます。これが多分同じ感じですね。よく見てみましょう。はい、ご覧ください。この2つ違うものなんですが、見た目が結構そっくりです。こんな感じで、綺麗な素材です。ところどころキラキラしている部分もありまして、特徴的な光の反射があります。多分貝を削り出したものだと思います。こんな長いですね、これも。こういう長いお品です。で、そっくりな素材がもう一つあります。はい、次行ってみましょう。次はですね。こちら、どうでしょうか。こちら。銀色なんですが、銀かどうかはわからないですね。なんか刻印もあるんですけど、謎の刻印がついてます。はい、こうペンダントトップもですね、綺麗な模様がついているんですが、ここには刻印がなくて、このプレートに、なんだろう、ちょっとわかんないんですけども、925に M1 925 M1 って書いてあります。で、この M なんとかって書いてあるのは、ミクロン、1ミクロンだと思うんですけれども、メッキの厚さの表現だと思われるんですが、ただ、このパーツですね、他のパーツにはこんな風に925って刻印が入ってます。なので、どうなんですかね、ちょっとわかんないですね。ここは925だからシルバーなのかなと思うんですけれども、ここには 925M1 って書いてあるんで、素材が銀なのかどうなのか結構重めなんですけれども、わからないものですね。これも検証が必要だと思います。ちょっと怪しい感じでした。次行ってみましょう。めっちゃ絡んでます。はい、こちらこんな感じのよくわかんないキラキラ石です。もうすごいキラキラしてる。よくわかんないです。わかんないですけれども、このキラキラ石が、はい、こういうものでした。次行ってみましょう。これちょっと切れちゃったみたいですね。ここでつながってたのが切れてしまった感じです。素材を示す刻印は PM って書いてあるんですけれども、その下になんか怪しい刻印があります。で、ついてる玉はすごい綺麗なんですけれども、ですね。はい、グレーなのかピンクがかったグレーの玉に
こんな金属のパーツですね。クラスプパーツに石もついていて、ちょっとかっこいいやつです。刻印がですね、こんな感じの見たことない刻印がついています。無理やり読むと PM になんか数字がついてるような感じがします。はい、PM 刻印はプラチナ製品の場合があるんですが、これ PM と一緒になんかちょびっと数字がわかんないように小さく書いてあるんですけれども、なのでちょっと違うんじゃないかなという印象です。確か前の動画で PS100 ってやったんですけれども、100もほとんどシルバーということだったので、この PM のなんか読めない780に見えるんですけれども、ちょっとよくわからない素材です。ただちょっとネックレス切れてしまっているのと、玉がですね真珠のように綺麗なんですが、なんだかさっきのですねモゾパールみたいにピンクとか緑の光がどの玉も同じように、光を発しているので、多分モゾパールだと思われます。はい、ただ素材の検証ちょっと切れちゃってるのと、ちょっと怪しいので一旦こちら保留ということで置かせていただいて、次行ってみます。はい、貝殻みたいなネックレスです。さっきの貝と一緒にします。さらに行ってみますので、はい、じゃん、キラキラのネックレスなんですが、こんな感じですね。感じの今テープの外れる音が聞こえました。パリって、こんな感じのカット石が続いています。内容物は見られませんが、触った感じもなんとなくガラス玉っぽいんですが、よくわかりません。はい、次行ってみましょう。次ですね。どんどんいくんで、この辺からかな。これさっきも似たようななんか模様の石がありました。プラスチック素材と違ってやっぱちょっと重めのやつなので、何かの石なのかはちょっとわかんないやつですね。それとこちら青い玉は焼き物っぽい感じなんですが、ちょっとわかんないですけれども、人工的な素材です。次行ってみましょう。この黒いキラキラ石、これもよく見かけます。素材を示す刻印は G です。素材を示す刻印はですね G セルフ、銀が取れないやつなので、素材を示す刻印は G シルバーです。で、よくわかんない黒い石がついてます。キラキラして。はい、次行ってみましょう。はい、こんな感じの綺麗なビーズで編んだ指輪がついてます。これもキラキラしてます。これが、次行ってみましょう。はい、パワーストーンみたいなのがありましたが、チャームがついてて、天然石とかそういうのはないっぽいですね。構造石っぽいチャーム。それからこれが、はい、これがこんな感じの、丸いやつです。次は何ですか。これですね、さっきのべっこうっぽいやつにそっくりなんですけれども、どこ行ったかな。さっきの色とは違う、漏れちゃった。
さっきはこんな黒い模様が全然入ってなかったんですけど、今度は逆ですね。黒いいかにも亀さんの甲羅みたいなのがついてます。はい、これはこれで綺麗な感じです。こんな感じの工製品のようなブローチです。では次行ってみましょう。あ、またあった。同じようなのがありました。こんな感じのやつです。形は違いますね。だけど、似たような素材でしょうか。同じような感じのやつです。次行ってみましょう。次はこちら。はい、キラキラなやつです。素材を示す部分はありません。次はですね、結構絡んじゃってるんですが、これなんか良さそうですね。ちょっと私サイズが合わないスカスカなんですが、ちょっとこんな感じの指輪が入ってました。はい、ついてる石がこんな感じでキラキラで綺麗です。袋留めという外側はですね、こう閉じたような感じで石が止まってます。これが何の石なのかはわかんないんですけども、結構キラキラで、カットがですね、ちゃんと施されてるやつですね。はい。素材を示す刻印は925です。結構肉厚もあるので、金の指輪なのかな。はい、これもこちらに入れます。次行ってみましょう。次は何かな。こういうちっちゃい玉のブレスレットがあって、これもさっきのなんか似たようなのあったので、ちょっと天然かどうかで言うと多分違うっぽいやつです。次飛んでいきます。で、これさっきのかましでっかましはい、これ結構長いです。この長い感じの紫色の、ネックレスです。この拡大して撮影すると分かるんですが、ここにですね、丸い玉状の気泡ですね、気泡と思われる内部物が見られます。透明なんですけれども、気泡が見られるということで、ガラス細工なのかなというので、でも綺麗ですし、重さも結構ありますので、さっき見たようなこういうブラックっぽいやつとは全然取って違います。次行ってみましょう。こちら。はい、これも、はい、キラキラのなんかガラスっぽいやつですね。こんな感じのキラキラ。はい、こちらです。次を行ってみます。これもさっきの西ドイツのブローチに最後デザインですが、特に刻印はないですね。こんな感じのブローチです。次行ってみましょう。次はじゃん、また出ました。このキラキラのやつ。キラキラバックスです。素材を示す刻印はありません。何かはわからないんですが、こういうカットされた綺麗なキラキラの石がついています。こういった牛輪。
次行ってみましょう。次はやっぱりね、どうしても絡まっちゃっててすぐに取り出せないんですけれども、そういった場合はですね、こういう感じでネックレスを一回外してですね、一本ずつ抜くと意外と取りやすくなるか。チェーンがすごい絡まっちゃってて、なんですかね。すごい絡まっちゃった。自爆しました。自分でいじってこんなめっちゃ絡まっちゃって、もう取れなくなっちゃいました。はい、取れました。このすごい長いやつです。この長いネックレスです。素材はちょっとわかんないんですけれども、こういう黒いやつですね。何でも出てる黒いやつなんですが、形が全然違うので、これって面白いでしょうか。イメージはブラックオニキスなんですけれども、よくわかんないです。キラキラです。次行ってみましょう。次はこちら。こんな感じの綺麗な、ただよくわかんない素材の、ペンダントトップがついた品です。多分ガラス細工なのかな。見た目がグリーンキャンディーみたいになってますけれども、ガラスだと思います。この感じ。はい、次行ってみましょう。次行ってみましょう。いろいろ考えてますが、こちら指輪を発見しました。じゃん。ということで、はい、素材を示す刻印は925でした。こんな感じの紫色の、で、なんでしょう、アメジストのような石がついていますが、何の石かははっきり言って分かりません。で、刻印ですね。刻印がこのように925と書いてありますので、シルバーと思われます。なので、この検証の先に畳がなんか落ちてはい、すいません。次行ってみましょう。次は、こちら。はい、また真珠のようなネックレスが出てきましたが、これもモゾパールと思われます。で、素材を示す刻印も特にありません。はい、では次行ってみます。次はこれが取りたいけれども畳んでしまって、これ取れましたね。G シルバーのこんな感じのクラスプパーツがついた、こんな感じの綺麗なやつですね。玉がとっても綺麗です。これも人工的な素材と思われます。表面均一でとっても綺麗なので、天然由来のですね、傷だったりそんなものはない感じで。でも綺麗ですね。このモゾパールでもその
素材の良し悪しがあって、結構割と高めのやつは通販とかでも1万円とか2万円とかするのがあったりします。なのでまあこっちの品です。次行ってみましょう。次はこんな感じ。これも長いですね。こんな長いやつ。素材はちょっと見てみないとわかんないですけども、こんな感じです。で、素材はちょっとよくわかんないですね。なんとなく天然素材っぽいですね。この辺がわからないものがついているんですけれども、わかんないですね。多分これも骨っぽいかなと思います。こういう感じでこうくっつけるようになってるエスニックななんかおしゃれなやつなんですけれども、まあ素材はわからないです。そんなおしゃれにいったここにこれがこうやってあるんですけども、思いっきりここに肘ぶつけました。痛かったです。はい、ではこれはなんか良さそうなやつで、はい、これはこういったお品です。ではよく見てみましょう。こんな感じですね。で、今日何回か出てきたこれですね。こちらと同じ素材なのかなと思われます。なのでちょっと比較してみますね。はい。似てますよね、素材感が。なので、これもこうなのかなと思ってるんですけれども、べっこってこの玉状には多分存在しないというか、こんな大きく出せないと思うんですよね。なのでべっこを切り出して、こう丸く加工して、貼り合わせたようなものなのかなと思われます。まあ、そのべっこかどうかという問題もやっぱり鑑別出さないと分かんないんですけども、こういったお品です。結構ね、模様は綺麗なんですよ。はい、こんな感じなんですけれども、ただですね、この玉が結構大きいんですよ。もう私の指に対してこんな大きい玉がついてるので、まあ、こんな大きく丸くですね、切り出せるのかっていうとわかんないんで、多分加工してこうくっつけたものなのかなと思われます。あと、これですね、虫食いみたいな部分があるので、これですね、ちょっと欠けちゃってるのかな。そんな状態のお品です。鑑別しないと何とも言えないんですけれども、まあ、こんな感じのお品が入ってました。で、そっくりなのもあります。次行ってみます。次これ。キラキラ。はい、サイズ感からするとこんな感じで、ブレスネットみたいな、パワーストーンみたいなやつなんですけども、これが、はい、こんな感じでキラキラです。カットされていって、この玉と玉の間にですね、ノットって言って結び目がついてるんですけれども、これは作るときにこの結び目を毎回結ばないといけないめんどくささがあるので、オールノットって言ったりするんですけれども、麻紐なのかな、紐も結構厚いやつなんですよ。なので結構昔の水晶で作ったのかなという印象はあるんですけれども、ちょっとわかんないですね。普通のガラスなのかもしれないし、クォーツかもしれないし、ちょっとわかんないですけども、こういったお品です。見た目はなんか古そうな感じ。ただこの引
き割るパーツとかはそんな古いものではないので、デザインだけなのかもしれないですね。このカシメでギュッてやるやつなんで、これもそんな古いものではないんですけれども、この麻紐みたいなのとノットを作ってるのとっていうこのデザインがですね、ちょっといい感じはします。もしかしたら何かから取り出したものを自分でくっつけて作ったものなのかもしれません。わかりません。次行ってみます。こういう玉のついたネックレスです。次行ってみます。K18 って書いてあるんですが、裏に M って書いてある。3M って書いてありますね。なんかいかにも金のネックレスみたいなんですけど、多分違うのかな。はい、こんな感じで K18 の刻印がですね、プレートにあります。引き輪には何の刻印もないんですけれども、このプレートをひっくり返すとですね、こんな感じで、だいぶ薄いんですけれども、3M って書いてあります。この M が多分、今日も前も出てきたんですけども、M がミクロっていう表示だと思うんですよね。ミクロンだと思うんですよ。3ミクロン。すごい薄いメッキっていう意味だと思うんですけども、ということはK18 って書いてあるけども、そういうメッキ製品だと思われます。ちょっと残念でしたね。中途半端に古い感じの作りなので、ちょっと期待しちゃったんですけども、これは検証しなくてもメッキ製品かなと思われるものです。残念。次行ってみましょう。次、こちら。結構綺麗です。綺麗なんだけど、刻印とかはないですね。でも、缶の内側、なんていうんですかね、これ缶ってペンダントトップのパーツなんですけれども、普通は反対側にあるんですが、内側に刻印、どうやって打ったのかわかんないんですけども、内側に925の刻印があります。これはちょっと珍しいパターン。はい、こんな感じで綺麗なですね、宝石がついています。オパールだと思うんですよね、こんだけ綺麗なですね、有色交換用な、はい、綺麗な光の加減で、こんな風に見えるんですけれども、このパーツですね、この後ろ側にはどこにも刻印は見当たらないんですが、この裏側にですね、実は925って書いてあるんですね。なのでこれどうやって打ったかはわかんないんですけれども、銀が取れるのかなというのと、あと石の反対がですね、後ろからも同じく有色効果が確認できます。そして外せばわかるんですけれども、そう貼り合わせ構造のようなものはちょっとわかんないけども見えないので、オパールがついてるのかなというペンダントトップです。これも鑑別取れば一発なんですけれども、そういった品なので、銀が取れるかもしれないっていうか、925って書いてあるので、これ次行ってみましょう。次はこちら。じゃん。引き輪に925
それからプレートにも925の刻印があります。なのでピンが取れるかもしれないので後日検証します。次はこちらですね。918ってあるんですけども GF って書いてある。GF はゴールドフィールドで KD なんですけれども、ただですね、デッキの下にですね、別個と書いてあるので、これ別個なんじゃないかなと思われます。では見てみましょう。こちらです。K18GF、さらに本別個って書いてあります。で、表はこんな感じなんですよね。特にですね、この薄いところとこういうところの感じが、そうですね、他のこういったものですとか、こういったものと拡大した時のものの感じが似てるんですね。なので、別個は別個なのかなと思いながらしまうで、これ何なのかっていうと、似てたいっていう、こういう昔はどうですかね。現在ではあまり見ることがなくなってしまったんですけど、こういう機械ですね、おじちゃんとかがしてそうなやつです。で、そこに別個をあしらったという、結構おしゃれなやつですね。多分、出た時の値段はそれまでしたので、と思われるおしらです。では次行ってみましょう。次はこちらです。また緑に出ました。翡翠なのかなと思って見るんですけれども、こんな感じです。で、持った時に、極端に軽いというのは一つあるんですけれども、このですね、特徴的な模様ですね、黒っぽいところと薄い緑のところを、それから白いところですね、こういった模様が見られるんですが、これらはですね、ネフライトとかの模様を真似てるんですけれども、プラスチックとかやっぱり樹脂とかで再現してるお品になります。なので、こうつけた時も他の素材、天然素材と違ってひんやりしないですし、あと持って異様に軽いんですね。なので、こういったお品です。はい、見てみましょう。次はこんな、あとちょっとですね、これはあと、この絡まっちゃったやつだけなので、あとちょっとになるんですが、どうしようかな、これで見ましょう。こちら。これは、はい、シルバー刻印のあるイヤリングなんですが、これどうやらサンゴっぽいなというのがついてます。サンゴなのかどうかはわかんないんですけど、イヤリングですね、こんな感じ。これ一応、はい、レリーフ、お花のレリーフのついたサンゴっぽいイヤリングですね。で、シルバーの刻印やったので、順が取れるかもしれないので、これもこちらです。では次行ってみます。次は、こんなビートの指輪です。キラキラで綺麗です。次行きます。玉が取れちゃってる。これあれですね、さっきやったやつですね、多分。この切れちゃったやつの玉が転がってました。はい、こんな感じ。で、これせっかく取れちゃったんで、これ見るとわかるんですけれども、こんな感じでですね、玉が、はい、この穴の部分ですね、これ。ここですね、これ見ていただくと分かりやすいんですけれども、穴の外側が結構、なんていうんですかね、綺麗じゃないんですよね。真珠って
真珠を穴開けるときってすごい気を使ってらっしゃるはずなんで、すごい綺麗に細かく穴が開いてるんですよ。だけどもこういったモンゾーパールの場合は思いっきりなんかバリってやったような感じの穴が開いてるんで、こういう荒っぽいですね穴が開いてることが多いです。でこれだけを見てもモンゾーパールってわかるんですけれども、表面もですね全て均一に処理をされているということです。ただその中でも綺麗なものなんで、製品、工業製品としては綺麗なものです。はい、次行ってみましょう。次はこちら、なんかわかんないけど金色をしていた。結構いい色をしてるんですが、残念ながら S925 という刻印が入ってます。金色なんですけど925なんで、まあメッキなんでしょうね。で、ここに入れておきます。次はこんな感じなんですけど、はい、これもさっきと同じようなやつですね。はい、これも仲間だ。これもグレー系のやつですね。でまあ綺麗なんですけれども真珠ではないと思われます。次、この指は結構石が大きいですね。こんな感じです。手に対して大きいというのが分かっていただけると思います。何の石がついているのかはこんな感じです。はい、多分トラメ石、タイガーアイみたいなやつだと思われます。はい、このキャッツアイ効果という線状の光の模様ですね。あと繊維状の何か拡大したものが見えるので、多分そういったものなのかなと思われます。刻印はシルバーでした。なのでこれシルバーに入れます。次行きます。次はこれなんかこの間出てきたのにそっくりなやつだな。はい、この青いやつは、はい、これ前回も似たようなものが出てます。青い石のペンダントドップです。刻印は一応雑な9号が入ってますので検証してみます。あとはこちらですね。はい、こんな感じの綺麗なイヤリングですね。石のついたイヤリングです。ただ刻印とかもないので、戻す石とかそういった後ろだと思われます。じゃあ次これでした。で、次行きます。次。ちょっとなんだけど、絡まっちゃってます。で、絡んでないやつからいきます。こちら。はい、また指輪できました。で、似たようなのがまたもう一回でしたね。なので、こうできましたね。これをよく見てみます。はい、刻印はシルバー。表面はこれはちょっと白っぽいなと思ってます。光の風表面が真珠層と思われるですね、モコモコ感があります。はい、これ外してみると穴の部分が見えたりとかしてより分かりやすくなるんで、検証後で結果が分かるかもしれない。こちら刻印はあるんですけれども、前にもあった S っていうシルバーとか SE とかは書いてないんですけれども、S っていう刻印がついたペンダントドップです。検証してみます。あとはこれですね、パーツでなんか多分消えちゃってそのままになってるやつなんですけども、見るとシルバーって書いてあるので、
かんないんですけど、バツを、じゃあ、なんか綺麗ですね。綺麗なので買い付け。見ていきましょう。はい、こちらこんなカットの石がついています。はい、汚れはあるものの、結構綺麗です。素材を示す黒板は、素材を示す黒板は見られません。こんな感じで、このチェーンはついてないです。シルバーの刻印がありました。こんな感じの縦縞の色です。はい、綺麗なんですけれども、おそらく人工的な合成石だと思われます。カセットのエッジがですね、とっても丸くなってて、ダイヤモンドとかそういうのとは違うと思われます。シルバーなので銀が取れるかなと思いますね。次行ってみます。お、大きいですね。これ、見てください。大きい。こんな感じの白い大きな束がついてます。こっからは、はい、ここですね。ここからあるんですが、ちょっと見えづらいです。半分、かすれたような刻印があります。これはちょっと素材の検証が必要なやつです。次は、これちょっとデザインがでエッジがない。残りわずかとなってまいりました。こんな感じです。で、すごい絡まってるのがあるんですけれども、ちょっとこの絡まってるのは置いといて、こちらですね、フィギュアをちょっと置いていきます。はい、シルバーの刻印がありました。これも銀が取れるかもしれないので、こうやってみます。次行ってみます。次はこちら。金色の石がついてます。オーバルカットと丸い石があって、素材を示す刻印は金色です。はい、とっても綺麗ですが、この特徴的なのはサイズですね。こうやって伸びるやつですね。自分でこう押して縮めることができるやつ。ちょっと作りがあるので、引っかしたらどうじゃないのかちょっとわかんないですけども、こんな感じをして。次行ってみます。次はこれ。結構大きいですね。この頭の部分は紫色の大きな石がついてます。素材を示す交換は何かあるんですけども、なんかよくわかんない読めないやつがあります。すごい薄くてかすれちゃってるんですけれども、利用によっちゃ925なんですけれども、かなり雑な刻印です。なので、この次は頭が大きいんだけれども、ちょっとこれはわかんないですね。これも切って検査しないとわかんないやつです。次行ってみましょう。次はこれですね。なんかよくわかんない白い玉ついてます。白い玉がついてて、素材を示す刻印
ですよ。次、これちょっと綺麗かな。こんな感じです。こんな感じの綺麗な石がついた指輪です。はい、素材を示す刻印はここにシルバーがありました。で、石の下に下穴と呼ばれる光の通り道が抜けているので、作りとしては良さそうな感じです。綺麗です。これもこちら印象に入れておきます。銀が結構あったのかなという印象なんですが、こちらの指輪を見ていきます。はい、これは SV925 という刻印がついています。石はなんかよくわかんない石がついてます。はい、ついてみます。これはですね、すごい変な内側に SV925 っていう刻印があるんですけれども、その他に CZ って書いてあるんで、キュービックジルコニアなのかなと思われます。こんな感じです。こうやって見るとすごい綺麗なんですけれども、わざわざ CZ って書いてあるんで、そういったものなんでしょうね。あとこれ、金色。ちょっと今日は金が全然出なかったっていうか、もう金色ないんで、これがラストチャンスだ。ちょっとこれ。はい、すいません。見た目は金色なんですけれども、これが925の刻印になってます。素材を示す刻印がここにあるんですけれども、刻印の周辺の色変わってまして、なんていうんですかね、色変わっちゃってるんですよね、いろんなところがまだら模様になっていて、このバイクのマフラーみたいに当てちゃってるような変な色してます。なので、既製品かもしれないし、ちょっとわかんないですね。という種類でした。次は、こちら、これピアスです。ちゃんと2個揃ってます。刻印はなんかよくわかんない刻印とは別に925がちゃんと、ピアスのキャッチにもちゃんと書いてあるんで、銀が取れるのかなという気がします。で、どんどんで、これですね。すごいちっちゃいんですけど、金をしてるんですが、さっき金はもうないって言ったんですけど、一応これも金色なんですけども、なんか違う感じの刻印がついてます。SB って書いてありますね。なのでここで、あとちょっとなんですけども、これも925のちょっと厚いんで、はい、こういった指輪です。素材を示す刻印はこの脇に925と思われる刻印になります。内側が結構変色しているので、表面はメッキかもしれません。これ、これと同じ刻印がついてましたね。はい、こちら、こういった指輪です。作りからして模造石かガラス玉のようなものなんですが、ここで注意すべきはですね、この
作りは特にいいものとかではないと思われます。安価な製品を予算している感があるんですけれども、ただこの刻印がですね、ここ見てください。ちょっとズームしてみるとですか、ウェスタンジャーマニーって書いてあるんですね。で、今日こちらのブローチにも同じことが書いてあったんですよ。こんな風に。メイドインウェスタンジャーマニー。なので、これ多分西ドイツの当時の製品だと思うんですよね。かなと思われます。なので、そういう背景を、思い浮かべると、それなりの、なんていうんですかね、時代を感じた人はいいのかなと思います。診断の方は、刻印なんで、別に作ろうと思えば作れるので、なんとも言えないんですけども、ただ、この、なんていうんですかね、言い方は悪いんですけれども、安っぽい作りなんですよね。なので、当時の事情を考えると、こういう工業製品を量産してたのかなと思われるような、若干手作り感もあるんですよね。この石の留め方とかビーズとか。なので、時代を反映しているのかなと思います。わかんないですけどね。なので、そういった古いですね、西ドイツのこういったものを詳しい方が見れば多分わかるんじゃないかなと思います。特にこの不思議なのはこのブローチですね。ブローチの裏側がですね、特徴的な構造をしてます。何でも見えない裏がこんなにも綺麗に作られてるのかなという、自服で最初紹介したものなので、はい、そんな品なのですが、もし分かる方いらっしゃったらコメント欄で何か言ってみてください。こんな感じです。あと指輪ちょっと気になってます。次行きます。次ってか、あとちょっとですね、これ行ってみましょうか。これもでかいですね。親指ぐらいの大きさが結構ぐるっとついてます。何かは簡単ですけれども、結構重たいんですよね。で、謎のこうここですね。拡大してみるとですね、ここに謎の刻印のようなものがあるんですが、ただの傷なのかなっていうところで、内側のこの分かんないところにですね、シルバーで見えなくもない光景があるんですね。で、表面がこんな感じなんですけれども、大きさと形ですね、この、なんていうんですかね、丸の豚いたような、形がマベパールという、高い真珠の仲間なんですけれども、似てるなというところです。ただ、後ろもこうやって見るとそれらしいですね。素材が見えるんですが、マベパールもですね、この上側と下をこうなんか張り合わせたような、そういったものですね。表面は本当泣き目の中に入ってます。すみません、話しながらだったんですけども、思いっきりこれ、貼り合わせたやつでしたね。はい、こんな感じで、二重構造になってまして、中ですね、これ、おそらくこの下地になってる部分が何かの貝か
それを削り出したものなんですね。なので後ろから見るとこうやってまるで真珠のような作りをしてるんですね。綺麗な表面で。だけれどもこんな風にですね、この球体をぶった切ったような作りになっておりまして、この表面がですね、大変綺麗なんですよね。こんな感じで。で、真珠層のようなものが見られるし、パッと見これ豆パールかなと思ってしまうんですけれども、まあこんな感じでですね、二重にこう細になっていて、しかも中はこんな感じでなんか詰められてるのかよくわかんない作りになってます。はい、残念ながらこれ豆パールじゃないと思うんですね。こんな変な作りをしてます。ただこれがですね、指輪の作りがこういう風に細かくですね、綺麗に作ってあるんですね。なのでいかにもいいもののようにはなってます。綺麗ですね。でも残念ながらこういう二重の構造になってます。30ですね。中にもなんか詰まってるんで、まあ取れちゃったのはびっくりしたんですけれども、でも取れちゃってよかったかなというお品です。ただこれなんていうんですかね、これが綺麗なのと、あとこれですね、結構重いんで、まあ、銀は銀なのかなと思われます。作りも細かくて綺麗です。なのでこちら検証用に入れておきます。で、あと次ですね、これすごい綺麗ですね。これキラキラしてます。感じの指輪です。キラキラはこれでは見えないんですけども、拡大して、はい、こんな感じでパフェセッティングみたいに石がいっぱいついてます。黒いのとか透明のとかぎっちり詰まった指輪です。こんな感じで今のところ刻印が見当たらないんですが、存在感としては銀っぽいんですね。色が若干表面が黒くなってるところですとか、あとはこの石をありましたね。ここに9号があります。はい、して、これですね。結構綺麗なんですよね。9号もで、なおかつこんな風に小さな石がセットされた綺麗な指輪です。はい、で残りこれこんだけあるんですけども、絡まっちゃってて全然取れないですね。はい、こんな感じです。ただこれ確か見るとシルバーとかスターリンとか刻印が見えるので、こんな感じなんですよね。刻印ないのもあるし、ちょっとこれ外してみてみます。でも全然取れないですね。はい、本日の発掘品はこちらです。はい、これで全ての発掘検証が終わりました。ではですね、最後にこちらですね、本日の成果物なんですけれども、銀のシルバーの刻印があったりですとか、925だったりですとか、あとはちょっとよくわかんないものも回ってるんですけれども、銀が取れたとして概算の評価を出していきます。さあ、結果発表。はい、重さがですね、こちら全部で 120.1g、 あとこの指輪ですね、これの金額だったので、全部で 123.8g あります。
はい、こちら全部で 123.8g ありました。ただですね、いろんなものがついてまして、仮に全てが銀であったとしてもですね、取り除かなければいけない部分がありますので、この重さを差し引くと、全部 123.8g 銀が取れるかといったらそうではなくて、ある程度ですね、欠け目といいますか、向上する部分があります。ざっくりなんですけれども、3割、30% カットしまして、7がこれで 80.6g なので、その値に、シルバー925のざっくりの銅貨220円をかけまして、19,065円。こちらが今回の査定結果となります。はい。あと、こちらですね、この謎の刻印ですね。これ検証が一応してみた方がいいから、謎のこの PM なんちゃらっていうね、ちょっと期待はできないんですけれども、やってみようかなと思ってます。なので、これは保留です。チャラチャラチャラと。はい。で、今日こちらですね、最後なんですけれども、この、これですね、この大量の残り、こちらですね。これを前回もやったんですけれども、ヤフオクに出品してみようかなと思っています。はい、こちらです。大量です。はい。では重さを測っていきます。これ全部ですね。これとこれですね。っていうかこれで、あとこちらも入れて。で、あとこの細かいのですね、ちょっとこぼれちゃいましたね。こぼれちゃったんですけど、こういう細かいものをせましてですね、だいたい重さがまだいっぱいあります。これも入れて、あとこのバングルですね、いっぱいあるんですけれども、この桜川っぽいやつと、あとこれ、この素材ちょっと不明なんですが、この綺麗なやつと、この木のやつと、あと、この、健康ブレスレットみたいなのと、それからこの、もう一個ですね、この金のやつを入れまして、よいしょ。これ、ダメだ、崩した。これをちょっと綺麗に、乗り切らないです。はい、できました。およそ、2075g。ちょっと正確、少しこぼれちゃって。もうちょっとあるかもしれない。だけれども、これでだいたいおよそ2キロですね。これをまとめて、ヤフオクに出品してみようと思います。はい、金とか銀とかは入ってないんですけれども、こういった使えそうな物質もありますので、もしよかったら、チャンネルの概要欄にですね、リンクを貼っておきますので、よかったら覗いてみてください。で、あと、結果ですね、後ほど、いくらになったかとかは、ご報告、投稿欄などからご報告し、投稿欄などからご報告しようと思っています。はい。
いかがでしたか？今回も思わぬ発見がありました。例えばこの桜の皮と思われるものですね。これお茶が好きな人は茶筒でこの桜川の品物なんかもあるんですけれども、結構高いんですよね。なのでそれをなんか番組にしてしまうという謎のコンセプトなんですけども、こんな感じでバースと合うんじゃないかなというのを思うと面白いものが入ってたなと思います。今後もこんな感じの動画を投稿していく予定ですので、もし良かったと思った方はぜひグッドボタンとチャンネル登録をお願いいたします。最後にご視聴ありがとうございました。バイバーイ。